外見をいくら取り繕っても、内面は滲み出てしまうもの。話し方もその一つですよね。皆さんが、話していて思わず、と引いてしまう瞬間は、どんな時でしょう？今回は、女性の NG な話し方と、モテる話し方について、湘南話法センターの、遠藤里美先生にお話を、伺いました。20、30代男性に、聞いた好感が持てない女性の、特徴7つ。1、敬語が喋れない子。プライベートなシーンならまだしも、仕事や目上の方と接するときには、敬語はもちろんのこと、正しい使い方を、しているかも重要です。2、女だから甘えられる、可愛がられる、と勘違いしている子。男性が多い職場ではありそうですが、知らないところで男性からは、不良のよう。甘え口調もほどほどが良いようです。3、合コンでずっと携帯を、見ている子。みんなで時間を共有しているときや、相手が目の前にいるのにもかかわらず携帯を、いじるのは、相手に、あなたに興味がありません、と、感じさせてしまいます。4、話しているときに相手の、目を見ない子。目を見ないで話されると、男性は嫌われているのかも、と不安になってしまうようです。5、難しい話や自分が、わからない話を仲間でしていると、いつの間にか寝てしまう子。これも、3、と同様に、興味がないという態度が、NG のようです。相槌を入れてみる、質問してみるなど、会話に参加しようという姿勢が、大切なのかもしれません。6、一見盛り上げているようだが、自分の話しかしない子。私が、という自己主張よりも、やはりモテるのは聞き上手な子のようです。7、語尾が伸びる話し方。ぶり子や、おバカぽっちい話し方は同性のみならず、男性からも惹かれる対象に、モテる話し方には、4つの、バックグラウンド、が重要。遠藤先生によると、好感を持たれる人に共通していることが、挨拶がちゃんとできる人、笑顔が、素敵な人、身だしなみに、気を使っている人、清潔感のある人、だそう。この4項目が印象を、決定するものであり、これに話し方が加わって、人はトータルで、好感の、モテる人、になるのです。自宅でできる、モテる話法レッスン。1、内面レッスン。話していて何が言いたいのか、わからなくなってしまった。こんな経験ありますよね。そんな時に効果的なのが、一番言いたいことを常に、頭の中で意識すること。結論を先に言う習慣を、つけるようにすると、今より話し上手に近づけるはずです。2、外見レッスン。好感が持てる話し方には、口元がポイントです。口角が上がっているだけで、表情も気分もすべてが、上がります。時間がある時に鏡の前で、口角を上げる練習を、すれば、それが自然に自分のものとなります。メイクなど自分の見せ方を、知ることも、自信のある話し方につながりますよ。モテる話し方を習得するには、喋りのテクニックは、もちろんのこと、口角を上げるなどの外見も、大きく影響していたのですね。内面からも外見からも、モテる話し方を習得して、より魅力に磨きをかけてくださいね。